皆さんこんばんは、 MK です。マリオラビッツキングダムバトルパート57やっていきましょう。今回も前回に引き続きワールド4のチャレンジを進めていきたいと思います。いよいよ最後のワールドですね。チャレンジもそろそろ終わりかと思うとなんだか寂しいよねと思う方はぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。よりによってそこかマリオがね正直何もしていないんですよ。できれば攻撃に回ってほしいんですけども、そいつはサポーターか。こっち側まで来まして、はい、アイアンビジョンで攻撃していく。さらにダブルアイアンビジョン、素晴らしい。で一応マリオヒーローサイト使ってるので、もしかしたらこの辺りのブワルキリーとかが動いてくれればマリオのヒーローサイトが反応するかもしれません。あれ反応しないな、嘘。あ、やばい、ラビッツヨッシーがここファイヤー受けてしまいまして、おでもファイヤーのおかげでストーンが溶けたんじゃないのか。おやりました、これはでかいですね。はい、そしてブワルキリーの攻撃が入らない、プロテクトを使うだけで。こいつ待てよ、マリオのヒーローサイトの範囲に入ってないか君。入って、オッケー、入ってる。マリオのヒーローサイトが炸裂、素晴らしい。そしたらだよ、ちょっと待てちょっと待て、まだ攻撃は続くか。ラビッツヨシ攻撃受けまして、上のやつらがまだ何かしらしてくる。うわ、ルイージに攻撃、あぶな。ちょっと待って、ルイージの体力がやばすぎ。まずここ上に上がってスライディング、入ってないんだよ範囲に。そんなことある？こっち側回って、おこう来ると、あどうせ届いてないのか。うわそうだよね、じゃあマリオはとりあえずそこ行くしかないか。でルイージで、ちょっと待てよ、スライディングはこいつに決めてもしょうがないので、上に行ってまずは君にスライディング、でその後にまあ誰にでも攻撃できるようにこの辺りでちょっと待機しといてください。うわーでもテレサついてきたか、まああんまり関係ないよね。で次のターンで、次のターンじゃない、ここラビッツヨッシーがまずスライディングでこいつ倒して、スライディングでこいつダメージ与えて、上行ってまだスライディングできるよね。はい、こう来てこう来て、なんならもう一体いけるな。いや言うてかあいつスライディングしたところで、まあでもしとくに越したことはない感じ。はい、スライディングして上にパターンヒル爆弾を使うのかこいつを倒しちゃうのかなんですけど、こいつはねマリオに倒させた方がいいような気がするっていうか、あ待てよ、ここで待機させればマリオのチームジャンプであいつ倒せるな。それで行こう。はい、スライディングスライディングで、ラビッツヨッシーここ下のやつスライディングしたらここで待機でだ。マリオでこう来てチームジャンプしてストンプだな。はい、ストンプしたら今度は上にはいけない、攻撃を、あどうせ誰にも当たんないのか、あここだと当たるな、 100% で当てれるので、よーしいいぞいいぞ。で3ターン以内にこれ倒さないとチャレンジクリアにならないので、次のターンでとどめを刺さないといけないんですけど、ルイージの体力怖いな。溶鉱炉、いや待てこれ使うか、パワーブースト使わなくてもしょうがないんで使って、で溶鉱炉で、あどうせ倒せないか、まあでも他のやつ狙ってもしょうがないんで、ここは溶鉱炉打っていく。バウンスしまして、はい片方、おなんか勢いでやられたな。そしたらルイージの L シューターを下のやつに当てて、あ確実に倒した方がいいかもしんないな。で、あと1体そいつだけだよね。だったらパターヒル爆弾でいけないかこれ。ガンプキン、あーパターヒル爆弾今使えない、うわーだったらしょうがないか。あと1ターンあるんで、そのターンであいつ倒せればいいから、まあターン終了でいいでしょう。はい、でテレサの効果でルイージと、はい、ブワルキリーがワープされました。ブワルキリー、うーわちょっと待て、えやらかした？ちょっと待てよ、それ終わったのでは。ブワルキリーそこにいたらさ倒せなくない？近づいてきて、あーオッケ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 ー、近づいてきてくれるのがめちゃくちゃありがたい。うわよかった、テレサのターン先でよかったね。はい、でルイージそこはやられちゃいますが、まああんまり関係ないでしょう。これはねあのチャレンジなので別にパーフェクトを取るみたいな概念ありませんからね。そしたらはい、ここまで移動してマリオでとどめを刺してしまいましょう。よかった。そうこれ一応さチャレンジ1だからさ、ここでやられてたらまあ他のチャレンジね
やりようがないですから。はい、なんとかバトルクリアすることができました。なんかうまくやれば2ターンでいけたかもしんないけど、まあいいんだ、クリアできたら何でもいいですよね。ということで、はい、チャレンジ1は達成と。まあまだまだこれからですよ。パワーオーブは8受け取ることができました。そろそろ誰か触れるかな。いや、さすがにまだか。まだまだ貯めてから振っていきましょう。ということで、よーし、じゃあ次のチャレンジに向かいつつ、宝箱とかも探していきますよ。まだ隠れチャプターも見つけていないので、そこも意識したいとは思いますが、こっちから来たんだよね。あ、そうだよね。ってことは、こっちはもう来る必要なし、向かうべきはこの先か。マリオっていうか、まあみんなでここ通って、この先さ、進めるところあるよね。土管通って、あ、あるあるある。よし、じゃあここの下向かっていきましょうか。チャレンジにいませんか？そして宝箱ありませんか？アクションが当時なかったやつが掘るアクションか、あるので、お、これですね。はい、これを使いつつ押していきましょう。オッケー。で、ん？待てよ。そこ行けたとしても降りられなくないか？こっち側から、あー、壊してそこ降りる感じ？はい、壊して壊して降りれる。あ、ここか。はい、ここから降りて、さらに、はい、掘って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 、ここか。押してスイッチが押されて、こっち側通れるようになりましたと。待てよ。これ隠れチャプターじゃないか？違うか。おーっと、まずは一つ宝箱。銀をゲットしました。タロットカードか。炎上。どういうこと？なんかタロットカードよく分かってないんですけど、これもまあ一応コレクションの一部ということで、まあ全部集めていきましょうか。はい、コイン全部取りまして、ここまだ来てないところですよね。隠れチャプターっぽいけど違うか。あ、宝箱はあったぞ。はい、掘るアクションで壊しつつ、何かさ、この中からもう1個ぐらい宝箱が出てくるとかないでしょうか。今回も20個ぐらいはね、宝箱を取れてなかったみたいなので、結構見つけないといけないんですよ。パワーオーブ10個、これはでかい。そして、はい、大砲で、お、どこ、ここはもう来てるところか。あれ、来てないかな。コイン大量に取りました。あ、来てる。ん、どうだ。来てるところなのか来てないところなのかがよく分かってない。こんにちは。こういうステージあったような気もするけど、なかったような気もする。来てる場所だ。ということで、はい、チャレンジに一人は危ない、やっていきましょう。一人は危ないってことは、待て、これキノピコ、キノピオ系か。だとしたらえぐいんですけど、あ、スポーニーを守れ、まあ一緒か。プレイ可能ターンは8ターン、結構長いな。うーわ、それはちょっと場所がきついな。スポーニーが、待てよ、偵察カメラで見るとどこにいるんでしょうか。こっち側、ここがゴールで、スポーニーが、あー、なるほど、こっちにいるのか。うーわ、これめちゃくちゃきついぞ。そしてこれ下には降りれないパターンなので、ちょっと待てよ、ヒーローベースに一旦戻りまして、ラビッツヨッシーじゃない方がいいかもしれんな。いや、でもラビッツヨッシーか。結局マシンガン、アヒル爆弾、ラビッツヨッシーか。移動考えなくていいからさ。そしてなんか触れる？触れるんだったら振っておきたい。マリオはキノコ回復振る必要なし、ルイージ、ラビッツ、マリオ、ピーチ、ラビッツヨッシー触れないか。そうですね。よーし、じゃあ行きましょうか。このまま、バトルスタートで、まずは、ちょっと待って、後ろのやつはさ、スライディングで倒したいよな。マリオだったらスライディング一発なんで、はい、こいつを倒しちゃって、で、スポーニーがあっち側だから、まずはあそこのやつらを倒しにかかった方がいいな。ちょっと待ってよ、先攻撃か？いや、それ届いてないのか。ちょっと待って、ヒーローサイト、いや、まずスポーニー動かすか。スポーニーを、ギリギリだから、まあ、ここまで動かして、でスポーニーのところにスマッシャーが寄ってくるはずなので、マリオでこれヒーローサイト使っておけば、そうだね、スポーニーに寄ってくるやつは全部倒せるでしょう。じゃあまずこちらを使います。でスライディングでこいつを倒し、待って、これチームジャンプ使えば降りれる？あ、降りれないな、どうやっても降りれないんだ。でスライディングした後にここまで戻ってきて、いや待てよ。うわー、でもこれマリオ動いちゃうときついか。あの、本当はその手前のそいつとかを撃ちたいんだけど、ここまでマリオが移動しちゃうとヒーローサイトの範囲的に
これ多分ね、スマッシャーを防げなくなっちゃうのよ。だからマリオはしょうがない、ここ確定だ。いやでもバックラ、ちょっと待って、まずスライディングの前に他のやつらであいつら倒せんのかっつう話。あー無理か、445でしょ。 L シューターは L シューターで手前の、あー倒せないのか。まあクリティカルが出ればって感じですけど、まあまあしょうがないか。じゃあ L シューター、これクリティカル出てくれお願い。オッケー、でかすぎ、めちゃくちゃでかい。そしたらそのバックラーはさすがにこのターン攻撃してこないよな、大丈夫だよな。いやでもどうせ一撃じゃ倒せないから、待って、ガンプキンそれ倒せないよね。あー行かなきゃわからんか、ちょっとワンチャン行く。そしたらマリオはとりあえずスライディングでここ戻ってきます。もう今回のマリオの仕事はここまで、しょうがない、攻撃はできないけどそんなもんでしょう。であよ、そいついけんじゃん、なんだよ。じゃあ溶鉱炉ここ打っていきましょう。 OK で、ルイージのアイアンビジョンをうまく使いたいんですけど、スライディングダブルでそいつ倒せるよな。あーラビッツヨッシーの範囲に入ってないのか。だとするとまずスライディングをこいつに入れるでしょ。でその後にもうルイージはこのターン攻撃できないから、アイアンビジョンで残りのスマッシャーたちを倒しに行くこと考えたら、あ降りれる、ちょっと待って、ルイージ降りれるぞ、ルイージ降りるか、降りてアイアンビジョン打っとけばあの辺り確定でいけるよな。ちょルイージ降りようか。うわだったらこれアジリティをさ、さっき使ってスプーキーを、スポーニーをちょっとでも奥に進めるべきだったな。まあでもしょうがない、アイアンビジョン打っておきます。ルイージ降りれんじゃん。でラビッツヨッシーはこいつはもうスライディングで倒せばいいから、そいつをちょっとでも攻撃しとくか。100% で狙えるのが、あ違う違う、ここか、こっからですね。はい、ここまで移動してガンプキンで下のやつ、あーまあ上から、あクリティカルが入ればというのと、若干上振れれば可能性ある。オッケークリティカルということで、またバックラー倒すことができました。コーラシールド打っとく。まあここにいてもこいつの攻撃ぐらいしか食らわないから打っておこうか。はい、じゃあここコーラシールド打ちまして、敵のターンでこっからなんだよな。はい、ルイージアイアンビジョンであいつを2発撃っていいよ。はい、2発で倒していく。でもう1回アイアンビジョンが撃てるので、次動いたやつに OK 倒していきましょう。素晴らしい、いいよいいよいいよ。で残り2体はヒーローサイトでいけるはず。いや大丈夫だよな、ワンチャンいけなくてもルイージに攻撃が当たる分にはどうとでもなるので。いや、あ動かない、ちょっと待てよ、もう一体動くよね。でオッケー、ヒーローサイト素晴らしい、いけるよな、素晴らしい待て、ここのスマッシャー1ターン目で倒せただけでもめちゃくちゃでかい。でジギーの攻撃はここ入ってしまいますが、まああんまり関係ないでしょう。でジギーヒーローサイト使ってきたか。うわそいつ厄介だな、そこ行かれるとちょっとあれなんですけども、まずはここルイージのアジリティだな、アジリティを使ってスポーニーの移動範囲を少しでも広げておく。でスポーニーが行けるとこまで行きますと、まあここ、いやまあここでいいかな。でヒーローサイトジギーが使ってるのが非常に気になるので、あいつをまずスライ、あーまあ食らっちゃうけどしゃねえか、別にいいよね。はい、スライディング食らって、でこれさ、あー無理なんか、できれば普通のさ、あのパンプキン、パンプなんだっけ、ガンプキンか、ガンプキンであいつ倒したいんだけど、このターンじゃ無理っぽいな。まあいいや、ここまで移動する。ラビッツヨッシースライディングからの、まあ普通にパターヒル爆弾撃つしかないか、ちょっともったいないけどね。ガンプキンこれ食らわないもんな、どうやっても。じゃあパターヒル爆弾、これでストーンが出てくれたら超でかい、ストーン出てくれお願いだ、出ない、221。でマリオこのターンで、あーマジか、マリオ意味ない。うわーだったらこれさ、チームジャンプとかかましてなんとか攻撃範囲に持ってった方が良かったかもしんない。もうこれ撃っても撃たなくてもって感じなんで、一応撃とうか。これさ、あー無理か、そうだよね、あのあれだけでも出るかなと思ったんだよね、あのなんだったっけ、バウンスでも出なかった。でトイタンクを当ててあいつを倒しておいた方がいいと思うのよ。
これ、スポーニーに指一つ触れさせない戦法で行った方が確実なので、よし、ここはじゃあトイタンク打ってしまいましょう。これであいつを倒しておきます。 OK。 であとバックラーが2体か、湧いてこないよね、多分大丈夫だと思う。よし、じゃあターン終了で、敵は湧いてこないとしたらあとこの2体を倒すだけ。でこのバックラーは、お、待て、攻撃する気か、あいつ攻撃してくるか。あー、まあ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 、こっちだったらどうでもいいですね。インクはどうでもよくない。なんでそこでインク、うわ、湧いてきた。まあでもこれジギーだよね、ジギーだったら意識しなくていいかも。全員ジギー、オッケーオッケーオッケー。そしたらスポーニーを、これチームジャンプとかもできないから、ギリギリ前まで進めます。でルイージの L シューターを100で当てたいんだけど、当たんないのかこれ。まあしょうがないか。だとしたらルイージがとりあえず壁になる必要があるので、まあここまで来てもらって、 L シューターはしょうがないね、このターンは。そしてこいつがインクなのが非常にややこしい。マリオの移動範囲に入ってない。うわ、でもさ、うわ、でもだよな、これさ、ここまでさ、マリオの移動範囲がそこだから、ここまでさ、こいつ移動させてさ、インク解いたとしてもなんだよな、正直。まあでもやるか。はい、ここまで移動してマリオでこれチームジャンプして、マリオは攻撃の範囲まで入っててほしいから、ここか。よし、じゃあここまで移動してインク取れたところで、あ、パターヒル爆弾使えるか。待てよ、だったら意味あるぞ。溶鉱炉でまずはこいつ撃ちます。バウンス出るかな、出てアウトボーナスが入ってくれたら、うん、でかかったんだけど出ない。そしたらここ、あー無理か、ガンプ、あー0パーだもんな結局な。とりあえずコーラシールドは撃っといて、まあしょうがないよな、ヒーローサイトとかも使えるわけじゃないから、このターンはしょうがない。終了で、ルイージがやられなきゃいいな、どうだろう。はい、スピードアップ、まあまあまあ、ここはコーラシールドで関係なし。であいつヒーローサイト使いました、これもコーラシールドが受けてくれる、めちゃくちゃでかくない。はい、でスライディングも受けまして、ヒーローサイト、うおーと、全員ラビッツヨッシーか。まあまあまあ、集中してくれた方がありがたいね。でここ、はい、受けます。あ、全然食らわないかもしれない。あーっと、ここインクか、インクがこれでかすぎ、ちょっと待てよ。アイアンビジョンまず打ちます。で相手を、うわー、これさ、ちょっと待て、まずラビッツヨッシーだな、ラビッツヨッシーのパターヒル爆弾をここに打てば、ルイージが食らっちゃってるけど、まあ、もうちょっとずれればいいから、ちょっと待て、マリオの溶鉱炉を、あー、これ0パー、あー、こいついけるか、379マックス、これパワーブーストかければワンチャン倒せるな。よし、パワーブーストかけて、溶鉱炉、これで確実、あ、確定だね。はい、じゃあ1体倒してしまいましょう。ドッカン、素晴らしい。でもう1体のそいつを、これさ、ヒーローサイト、あー無理か、ちょっと待て、ラビッツヨッシーのパターヒル爆弾の範囲に入れればなんとかなると思うのね。ヒーロー、あー、マジか、ちょっと待て、ちょっと待て、マリオで、あ、スライディング入んねえのか、うんとラビッツヨッシーとりあえずここ、あー、ヒーローサイト食らうか、あー、インク、これが怖かったんだよ。まあでもマリオ動かしてないから、これチームジャンプして解いていきましょう。よかった。一応あれだね、保険かけといてよかったね。そしてここラビッツヨッシーで、ガンプキンをあいつに打って、よし、ここ 100% ですね、倒してしまいましょう。で一応これで、まあなんとかなるとは思うんだけども、チームジャンプできないから、ここヒーロー、それだけ怖かった。インクは関係ないわ。あー、まあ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 、いっか。で、ルイージを、あ、ルイージ動かさなくていいな、このターンな。あと攻撃とかできることもないので、ターン終了で。で、敵のターンなんだけど、ここルイージに攻撃してほしい。あ、アイアンビジョン入りました。素晴らしい。待て、ここのアイアンビジョンでかいぞ。全員動いてから攻撃してほしい。あー、まあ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 、それはいいとして、こいつも動いたところで、あ、やばい、これ、耐えないか。まあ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 、しょうがないな。これでスポーニーに攻撃が入る可能性が若干増えたんですけども、言うてか、わざわざ攻撃はしてこないよな。ヒーローサイト一回撃たれてるので、ヒーローサイトを回収しに行かないといけない。コーラシールド撃ちまして、わざとこの辺まで移動して、ヒーローサイト僕に撃ってください。ドカン、素晴らしい。
これでスポーニーに行く可能性がなくなりましたと。でここパターヒル爆弾でどっちも倒してしまいましょうか。はい、よし、これで敵はもういないな。まあ湧いてくる可能性はありますけど、なんとかなると思う。うわー、アジリティこれ使いたかったな。まあプレイ可能ターン8ターンなんで間に合うっちゃ間に合いますけどね。そして特にやることもないのでターン終了で敵が湧いてくる可能性が、おお、なかった。そしたらスポーニーまたここまで移動して、残りもやることないな。ターン、あ、待てよ、一応ラビッツヨッシーここまで移動さしとくか。そうだね、敵があそこ湧いた時に何かしらできるかもしれません。お、あ、もうなんもないのか。はい、じゃあスポーニーでゴールしてしまいましょう。いいね、結構順調ですよ。よしよし、バトルクリアすることができました。いや、スポーニーを守れ、結構さ、スポーニーは体力400で多かったから安心感はありましたよね。一人は危ない、クリアすることができました。またパワーオーブ8個。パワーオーブこれそろそろ手に入る手段少なくなってくるんですけど、全部触れるんだよね。触れないのか。いやでもあと8体チャレンジがいるから8羽64、あ、いけるか。まあ、いやでも全部振るのは厳しそうじゃない。そしてこれ逆走してんな、 MK さん。待てよ、逆走してるけど、まああんま関係ないか。いやでもチャレンジにって書いてあったからな、逆走にもなってないのか。こう来て下ここ通って、宝箱ないよね。なんか普通に進んじゃってきてるけど大丈夫だと思うな。でここを通って、お、これ、あー、さっきのところ戻ってきてる。これあれか、同じ、あれ戻っちゃった。いやでもさっきここ通ってないよね。あらら、ぐるっと一周した。ちょっと待てよ、土管通ってさっきのところまで戻りまして、逆走すればまた新しいルート行くかな。いやでもさっきここ通ってないよね。いや通ってない、これぐるっと一周したんだ。なるほど。だとしたら、まあさっきのところまで戻ってまた新しいルートを開拓するしかないでしょう。そしたら、はい、土管を通りまして、さっき確かにね行ってない方向一箇所あったんですよ。なのでその方向に向かっていきたいと思います。一応この辺り壊す、特に何もなしか。でこうやって戻ったら、あれ戻ってるよね、大丈夫だよね。あ、戻って、ん？あ、戻って、あ、違う違う違う。だったら違う、だったら違う。もう一箇所あったんだって、方向が。そこ下降りんのか？下、あ、違うな。あれ？何かを勘違いしている MK さんが。何かを理解してない。あ、もう一回戻っていいんだ。あ、OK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 。すいませんね。ちょっとこのワールド、まだ慣れていないもんで、よろしくお願いします。もう一回これで戻っていいんだな。はい、土管通って、で、そこの、さらに一個行ったところにあるんだ。行ってない方向が。で、ここはさっきクリアした場所、チャレンジ1。で、こう来て、この辺に、ここだ！行ってない方向ありました。そっち側、じゃあ向かっていきましょうか。この奥、チャレンジ3だったら、まあ、順調に進んでるってことになるんですけども、そんな順調に来てるかな？なんか飛ばしちゃってるような気もするよね。ラビッツキノピオいませんか？いないな。ラビッツキノピオさん、ここバトルするところだからいてもおかしくないんですけども。もしもし、この奥か？いや、いないな。ここはいない場所か。そう、たまにあるんですよね、バトルするところでもラビッツキノピオがいないとき。うわ、そしてこれ結構後半のところじゃない？違ったっけ？あれ？ここ後半のところな気がする。なんか飛ばしてないか。まあいいんだけど、飛ばしてても。で、ここもバトルするところ、逆走してんな、また。で、ラビッツキノピオはいなくない？いないね。え逆走もしてるし、ラビッツキノピオもいないし、なんだかよくわからない状況が続いておりますが、ここはもう全部来てるってことでよろしいな。はい、ちゃんと宝箱も開いてます。そっち側道はないですね。よし、 OKOK。 じゃあここ戻りまして、いいんだな、その上も登れないから。さらに戻って、え、ずっとなんもないと心配になってくる。あそこの宝箱は取ってる。で、またバトルのところだと思うんですけど、ラビッツキノピオいますか？あれ、まだバトルのとこではない。あれ、ここは全部壊したっけ？一応やる？一、あ、でも壊した記憶あるな、ここ。
これやったよね。あ、やってると思う。この中に宝箱ってパターンでもないか。あれ？ずっとなんもないよ。またなんか来ちゃった。ほら逆走してんだよさっきから。でさっき左に行くルートあったと思うんですけど、あっちはね全部やってるはずだから関係ないわ。あれ？ここどこ？なんか全然関係ないところ通ってない？さっきからラビッツキノピオもいないし宝箱もないし。え？戻ってきました。これで砲台でここ来るってことか。あー砲台だね。じゃあ砲台で上行きまして左側か。もしもし。なんか何もなくって逆に心配になっている MK さんなんですけども、特に掘るアクションのところもないし。あ、ここでもバトルするとこだよね。ラビッツキノピオいませんか？いないよ。え、そんなことある？いや、いないな。え、これ結構戻ってきてるよね。こう来て、あれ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 、新しいチャレンジを見つける。あ、宝箱あった。オッケー。あれ、このアクション持ってたよね。なんで取ってないんだここ。はい、セメタリーを歩いたり発見しました。ダジャレになってますけど、これ日本語訳にした時に思いついて入れたみたいなダジャレなんでしょうか。そしたらここは壊せるけど特に何もなし。赤リングとかだったのかな。でそこの上またなんか壊せるところがありましたが、やってるという解釈でよろしいか。一応調べた方が良くない？そこの上に行くためにはどっから登るんだ。登れるところがないよ。戻んのか。え、ちょっと待って、本当にそこの上。いやでも取ってるな。取っ、あ、でも掘るアクションあるぞ。え、どうやってその上行くの。その上の行き方が分かんない。土管ないよ。土管どこにも。戻るのか。いや戻りすぎだよね。いや絶対違う。こんな戻んないっしょ。さっきのところで完結してるはず。え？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 ここどうにかして登りたいんだけど。あ、こう、あー、たった、分かりづらいね。分かりづらかったけど発見しました。これでこっちまで飛びまして、でここの宝箱は取ってるんだけど、当時その掘るドリルみたいなアクションがなかったので、それを使ってここなんかできるんじゃないのかっつう話。あー、コインだけだ。だったら来る必要なかった。あー、来る必要なかった。え、ちょっと待って、仕掛けが複雑すぎる。マジで何もないんだけど。まあとりあえずじゃあ今回は一旦これぐらいで終わっておきましょうか。次回さらに戻って宝箱やチャレンジ探していきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録と高評価をして次の動画をお待ちください。ということで今回の実況はここまでです。チャンネル登録がまだの方ぜひぜひお願いします。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。どういうこと？